ロハンとソフィアは陽光が降り注ぐカフェで偶然出会い、二人の視線は時が止まったかのように交わった。ソフィアは優しい誘いの声で尋ねます。すみません。お一人でお座りですか？ローハンは顔を温かさで和らげながら、いや、座っていいよ、と答える。彼らが落ち着くにつれて、空気は言葉にされない可能性で満ち溢れ、それぞれの笑顔はこれから何が起こりうるかの静かな約束を告げている。ロハンとソフィアは笑いと物語を分かち合い、目に見えるつながりが彼らの間に生まれています。ソフィアは冒険を語り、彼女の言葉はロハンに鮮やかな情景を書き出す。ロハンは自分の人生の側面を語り、ソフィアは集中して耳を傾ける。日が沈むにつれて、ロハンとソフィアは温かいロマンチックな光に包まれながら公園を散歩します。ロハンは優しくソフィアの手を取り、ソフィアは柔らかな微笑みで答えます。ソフィアはささやく。こんなにも心が安らぐ人と出会えるなんて思ってもみなかったわ。ロハンは優しく言った。私も同じ気持ちだよ。彼らの視線が交差し、永遠の愛の無言の約束が二人の間を交わされる。